もう乾燥してるからな。もう花が咲いてるわ。人気のない滝っていうよりも人気がねえんだなこれな。なんか来てんの。潜れたのか。滝の最上段まで上がることができる。なんかこれっぽいな。これっぽいけど、いいよな。乗ってみたいけどな。ここから上がってこうぐるっと行っててっぺんに行くのか。なんか登った跡があるな。ほら。おっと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 。あーっと。軍手がねえからちょっと。上まで行ってるわ。やめよう。でも行けるようになってるよな。行けるようになってるんだから。GoPro が頭につけないとダメだな。GoPro にすればよかったな。ロープつけてあるもんな。よし。ちょっと片手じゃん。
おやらほっぱらのあれみたいじゃん。すいません、ちょっと撮らせてさせていただきます。決して怪しいもんじゃございませんが、片手カメラ危ないな。これがコースか。僕が頭つけないとダメだな。よし、ちょっと危ないから広いとこなんだよ、道があるんじゃないかよ。なんだよ、こんな道があんのかよ。巨木だよな。まあこれ見たからよしとしようか。追い原の楓みたいなのがあるな。これすごいな。危ねえ。ちょっと片手撮影危ねえんだよな。よし、すいません、お邪魔しました。よっから失礼します。いやー、これはすごい。お邪魔しました。失礼します。運転がないと。これだと無理だ。後ろ向きで降りた方が楽か。危ない。ちょっと待ってこれ。そこしかねえよな。滝を打つって上じゃ水が少ねえんだから落ちてくる滝を、これだな。これで滝の修行したか。これか。ここで修行したか。ここで滝に打たれたか。なんかそれっぽいもんな。
あ、いいや、撤収しよう。撤収撤収。こんな上で落ちていくんだな。よし。